はようございます。今日は油津の大きい磯に行ってきたいと思います。久々に会う友人と今日は一緒にやりたいと思います。なんか釣れたらいいかなと思ってます。じゃあ頑張っていきます。じゃあ行ってきます。はい、今準備が終わったところです。今日は油津の大きい磯のヒゲというところに乗ってます。友達のT 君です。はい、じゃあ一緒にやりたいと思います。
今、終わったところです。今日は4枚、向かい風の中ちょっとやって4枚でした。バラしたのも、2、3枚かあったと思いますが、とにかくカメラが風で倒れたりで、なかなか大変な一日でした。こういう日もあるのかなと思います。じゃあ、今日は帰りたいと思います。お疲れ様でした。はい、本日の超過です。一番最大ので、38あるかないかぐらいです。もう閉めた後なので、閉めてない像も出したりしてるので、もうちょっとあったかなと思います。生きてればですね。で、あと、一番ちっちゃいのは足裏ぐらい。で、他が34、5が2枚でした。だから、これで、今回の大きい層は終わりたいと思います。お疲れ様でした。